皆さんこんにちは。今日はなんかめちゃめちゃ久しぶりにアメリカのスターバーに行ってきました。で、いろいろな逆コルシャショックをちょっと経験しちゃったから、それについて話したいと思います。まずはこれです。これベンティサイズですよね。なんか私が2時間ぐらいスターバーに座ってたけど、注文したみんなの飲み物の大きさ、みんながベンティサイズ注文しました。それ、はい、ちょっとびっくりしました。なんか日本でベンティサイズもあるけど、もう一つの特別なサイズ、ショートサイズがありますよ。見たことある？あ、ある。あるよね。なんかほんまにちっちゃい子供用のサイズのカップみたいなものがあって、で、ベンティサイズよりソリの方が人気ですよ。人気ですよ。日本人に。なぜかというと、日本人がそういうなんか甘いもの、まあ、まずはめちゃめちゃ甘いものか、甘いものを、めちゃめちゃ、量的に多いってこと。で、甘さが強くて、か、甘さ多いことをあんまり、なんか飲まない、食べないでしょ？だからベンティサイズがほんまに想像できないほどでかい、日本人に。甘いものだったらね、まあ水とか、まあ水とかでもまあめっちゃでかい。だからショートサイズ、普段スタバにいたらなんか子供じゃなくて本当に普通の大人、まあお年寄りでも普通の大人とか若い人、ほんまに多くショートサイズを頼みます。だけどアメリカが逆ですよ。みんながベンティサイズを注文しますよ。ベンティサイズじゃないと、なんとなく満足できないな。そういう感じがありますか？あるよね。あるよね。だから私が今日ちょっと、ちょっとじゃなくてめっちゃ悩んだ。まあ、やっとアメリカに来て、ベンティサイズ注文しても、そんなになんか変な思われないと思ってたけど、やっぱりダイエットのためにベンティサイズ注文するのはちょっと、無理だなぁと思って、グランデサイズに注文した。今日は。トールにすればよかったけど、グランデにしたった。で、だけど、アメリカに来て、みんながベンティサイズ注文した。わぁ、アメリカって感じだなぁと思って。で、2番目。2番目は実はこの水ですよ。これが無料に、知らない人からもらいました。なぜかというと、ほんまに知らない。私がなんか後ろのテーブルに座ってて、注文したばかりの食べ物を食べてたけど、本当に1分後、なんか以前に見たことなかった男の人がテーブルに、来て、This is for you って言って渡して、で、なんで、なんで聞いた、なんでって聞いちゃったかもしれないけど、なんか聞かない方がいいかなと気づいて、多分結局聞けないかもしれないけど、えって顔をしたら、 I also brought you some sugar in case you want some. で、蓋を見たらなんか sugar packets 2つが載せてて、で、どうぞって感じで言って言ったら、あ、ありがとうございますとか言って、で、彼がその後に なんかちょっと微笑み、ちょっと笑って、で、出た、店へ出た。それだけ、もうすぐ出た。だから、あれ？これ渡すために入ったと思ってたし、もしかしてずっと言ってて、で、渡すために買って、で、やっとできたから、まあ、買えたって感じ。もう、どっちかわかんないけど、これが普通かどうかもう本当に覚えてない。じゃないか。普通じゃないよね。だって、彼女が、まあ、ずっとじゃないけど、この5年間、ずっとアメリカにいたから、普通かどうか知ってるはず。だからそういう水もらってからも多分5分後メッセージして、ねなんかグループチャットに、妹といとこに入ってるグループチャットにメッセージして、これは担任の男性からもらったけど大丈夫そう聞いたら大丈夫かもしれないってすぐなんか返事してくれたから。でも妹が多分店員さんに聞いたらなんかが入れられたらしてるはずって言ってくれたから、後で店員さんに聞いて、これは多分10分前にここに入ってた男性お客さんからもらったけど
丈夫って飲んでも大丈夫って聞いたら、そういう店員さんにちょっとおかしく思われて、でおかしく見られたのは、なんかそれもらったってマジって感じじゃなくて、それはほんまに聞いてるのっていう感じで見られた。だからそれ全然普通だよと言ってるように見られた。だからあ、そっか、じゃあ飲んでもいいのってと分かって、で飲んでみたら死ななかったから大丈夫です。それは本当にアメリカ人の優しさです。親切、親切溢れてる。もうおかしいと思うほど溢れてるでしょ。え、いや、うん、ね、優しさ溢れてる、まあ、時々ね、いつもじゃないけど、まあこういう時もあるらしいそうかもね、らしいって言うけど、まあ多分私もアメリカに住んでた頃も、これがもしあったら何も思わないように受けると思う。だけどもう今は逆カルチャーショックだから、まあ、ずっと一人で女の子として、うん、まあ違う国で住んでたから、他人の男性からなんかもらったらあかんと思うように来たから、そういうなんか考え方がちょっと信じるようになっちゃったから、アメリカ人の親切を What's the word for 断っちゃった断るところだった。だけど大丈夫、うん、それは2番目でした。3番目、逆カルチャーショック。注文した時に私めっちゃ悩んでた。私決めづらい人です、そういう性格ずっと。妹も一緒、決めづらい、決めづらい、なんかなかなか決められない、うん、と思う。そういう言葉がもしなかったら許してください。私日本語下手くそだからだけど、そう、決めるのは難しい性格持ってる。だからなんかやっとめっちゃ久しぶりにアメリカのスターバー来て、そういうフードの選択肢が全く違うよ。で久しぶりに私のなんか高校の頃ずっと大好きだったの、デイニッシュとかなんかいろいろのブレッド、パン、甘いパンの選択肢があったから、あ、それを久しぶりに決めようかなと思っててめっちゃ悩んでたよ。で悩みすぎてカウンター受付の店員さんがやっと私のところに来て、大丈夫ですかとかって聞かれて、あ、大丈夫で、ごめんなさい、なんか久しぶりにアメリカにスターバーに来ていろいろ決められないんだって言ったら、優しそうに、じゃあ一緒に決めようって感じって言ってくれて、でそれ店員さんのおかげでやっとなんか美味しそうなサンドイッチを決めて、でその後が本番、飲み物どうしようと思ったけど、これは日本のスターバーとめちゃくちゃ違うけど、アメリカのスターバーだったらコーヒーが入ってる飲み物がメインなわけじゃない。なんかコーヒーが入ってない飲み物がの人気さを示すことは、スティーマーっていう飲み物があるよ、アメリカのスターバーで。スティーマーっていうのはそういうスティームドミルクだけの飲み物、それはベースとして、その上にいろいろなシルプを好きのように入れられること、そういう制度あるほどコーヒーをスターバーで注文しない人が多い。だから日本だったらそういうなんかメニューに綺麗に載せてない選択肢がなければ、注文できないっていう制度、日本でメニューのままのメニューのままで注文しないとちょっと困る、日本人がだけどアメリカでそういう文化がないから、まあ特にスターバーで、だからなんかわざわざアメリカのスターバーにやっと戻って、で普通にチャイティーラテとか普通の飲み物を注文したらちょっともったいないなと思ってて、ちょっと冒険したかった。だから初めて美味しそうな面白いものを見たら、シナモンドーシェラテっていう何かがあった。でそれが見たことなくて、
シナモンとドーセが好きと思って、あとはアメリカにあるから、普通にコーヒー抜きしても大丈夫。問題ない。と分かったから、じゃあシナモンドーセラテにしようと言ってて、で、コーヒー抜きで注文したら、店員さんが、笑顔ながら、了解ですって言ってくれて、救ってくれた。で、これはいろいろ、この店員さんがいろいろ助けてくれたから、まあ本当に優しそうに、親切溢れてるに、私を助けてくれたから、支払った時にちょっとチップを追加した。まあ1ドルだけだったけど、ちょっとこの店員さんにありがたいなと思ってチップした。で、それが原因かどうかわかんないけど、私が、注文が終わった時に渡してくれた時に、そういう飲み物はこっちですって言って渡してくれた。で、注文したサンドイッチはこれですって渡してくれた。で、後でこれもレモンローフだから、私がこういう店員さんに悩んでる時にちょっと相談したことは、私が高校の頃に一番好きなスターバーのフードはレモンローフだった。だから今回レモンローフにしようかなと悩んで教えた。だけど、だから店員さんがレモンローフを無料で追加してくれた。私の注文に。だから最後に、これはレモンローフです。なんか日本に安全に帰ってくださいって言ってくれて。で、本当に泣けるほど嬉しかった。なんで？と思ったけど、なんかそういう店員さんの優しさで、無料で私の大好きな、注文してなかった大好きなデザートを追加してくれた。で、それは日本に絶対にないよ。無料でこれを取ってくださいって絶対に言われたことないし、絶対になんか多分起きない。起きない出来事だから、アメリカでそういうこともあるなとちょっと思い出した。もしそういう店員さんとかの人にすごく優しく預かってあげたら、なんかそういういいの、いいなことをサプライズしてくれるかもしれません。だからそれはもう本当にすごく逆カルチャーショックでした。まあいいことだったけどね。うん、どう思いますか。この話について。普通。何が普通？こういう出来事三つの。私に逆コーチャーシャックだったけど、三番目の方は絶対に普通。あ、だよね。いやいやいや。一番びっくりさせたの三番目。日本でそういうことがしないとはびっくりした。うん、あ、そうなん。うんうん、あ、確かにね。まあ日本人は優しいと思ってるから。だよね。まあ優しいけど、日本人が親切を見せる見せ方は全然違う。なんか、ルールから離れて、振る舞う、行動するのはない。日本では。そう。そう、だから、注文をちょっと変化したりするとか、無料で渡してあげるとか、そういうこと絶対にないけど、日本人が、親切を見せる、方法がいろいろある。けど、そういう方法じゃない、絶対。全くない、それ。だからびっくりした。OK、それは今日のスターバージョニーでした。これからもっと逆文化、文化じゃなくて逆コルチャーショックについて語りたいと思うから、ぜひ、これからも見てくださいね。わお、この光がいいでしょう。オッケー、またねー、バイ。